本日の深夜の時間帯は後方からのやや大きなうねりの影響によりまして、ゆっくりとした大きな揺れが短い時間ですがあるものと考えております。
公園でしたけど、現在は2番目にですね、広い国立公園ということになっております。22万6760ヘクタールの国立公園です。ピンとこない方いるかもしれませんけどね、よく言われるのが、神奈川県、東京都あたりと似たような広さの国立公園となっています。また、あとラベンダー見てもらって、そういった風景は後ほどお食事場所からね、楽しんでいただいたらいいのかなと思いますのでね、一応ご案内しておきます。さあ、右に菜の花畑ですね。ここで毎年この菜の花をね、植えているんですけどね。はい、ではね、
ですね、ちょっとこちらお休みの方はね、おそらく多いのかなと思うけど、北西の池にあります。で、その青池ですね、なぜできたか。すごい降ってくる。
向かい側のホームの列車はすぐに出発することがありますので、列車